では今日の給食です。今日はロールパンと、そしてこのかわいいかわいいミニクリームパン、そしてコンソメのスープ、砂野菜のカレー味のサラダ、ツナと野菜のカレー味のサラダ、そしてエビカツとオレンジです。ではいただきます。誰から食べようかな。サラダからいきます。シーザーサラダとはまた変わってカレー味のサラダですね。美味しいですよ。ツナも入ってるし、人参、そしてブロッコリー、カリフラワーが入ってます。持っただけでなんかこうサクサク感を感じるエビカツ。すっごいサクサク美味しい。聞こえますか？伝わりますかね、このサクサク感。コンソメのスープにも野菜がたっぷり入っていて、ベーコンも入ってて、うん、なかなかね、お野菜だけって取るの難しいと思いますけれど、こういうふうにスープになってるとね、食べやすいですよね、すごく。ロールパンとクリームパン、ロールパン行こうかな。ブロッコリーの茹で方もちょうどよくて、シャキシャキ感が残ってる。エビもプリプリしてて、これにマヨネーズがちょっと欲しいかも。タルタルソース、でも美味しい。
に挟んでもよかったのかもしれないですね。もうちょっと半分食べちゃったのでなかなか挟むのは難しいんですけど、できるかな。エビカツサンドの出来上がり。最初からこれでも良かったかも。次はクリームパンです。ちっちゃいね、かわいいですね。でもクリームぎっしり入ってます。これね、ちょっと甘いパンって食べるとなんかホッとしますよね。甘いものを食べるとホッとする。すごいこのサクサク感もずっと持続して、ベタベチャベチャっていうんですか、ベタっていうんですかね、油のそのベタベタ感もあんまりなくて、
よいよデザートだけになってしまいました。今日のオレンジは甘いかな。あ、甘い。甘くてみずみずしくてとっても美味しい。出ちゃった。ロールパンとクリームパンも、スープも、サラダも、エビカツとオレンジも綺麗に食べちゃいました。今日も美味しかったです。ごちそうさまでした。最後までご視聴いただきありがとうございました。もしよろしければ動画への高評価、そしてチャンネル登録よろしくお願いします。